中のなんだろう、こっちが動かないとならないっていうことは、ちょっと動かせない。グリすぎでどこか中こればらせないんで、完全に止めるには交換になっちゃいますけど、それちょっとシリコングリスかなんかをねちょっと塗って試してみたいと思います。まずはちょっとねスレッドコンパウンド、中のねちょっと構造が分かってないんで難しいですね。